오늘도 예배 시간에 이런 힘을 회복하셔서 한 주간 여러분이 그 힘 가지고 살아가시길 주의 이름을 축원합니다. 今日も礼拝の時間に皆さん力を回復されて1週間その力を持って生きることを主の皆で祝福 여러 가지 문제가 있을 겁니다. いろいろな問題があるはずです。 그러나 여러분 문제가 중요한 게 아니죠. しかし皆さんにとって問題が重要なのではありませ 나 ん。 자신이 중요한 겁니다. 自分自身が重要であります。 문제는 수만 가지 일어날 수 있어요. 問題は数十万個起きる可能性はあ 이 ります。 문제 끝나면 또 저 문제 올 수 있습니다. この問題が終わってもまた新しい問題が起き 그러니까 ます。 문제를 여러분 보면 살기 어려워요. だから皆さんがその問題を目にしてしまうと生きるのが大変 여러분 になってし 자신을 まいま 보셔야 す。 돼요. 自分自身を見なければいけ 내가 ません。 누군가를 알아야 돼요. 私が誰なのかを知らな 자, ければいけません。 하나님이 이 땅에 오셔야 돼요. 神様がこの世に来られなければいけません。 인간을 구원하시기 위해서 이 땅에 오셔야 돼요. 人間を救うためにこの世に来られなければいけません。 다른 길이 없어요. 他に道はありません。 인간이 구원받을 길은 다른 길이 없다고. 人間が救われるべき道は他の道がない 하나님 ということ 만날 です 수가 。 없어요. 神に出会うことができませ 제 ん。 문제 해결받을 수가 없어요. 罪の問題を解決されることはありません。 사단과 지옥에서 우리는요 해방받을 길이 없다고. サタンや地獄から解放される道が他にありません。 길이 있으면 되는데 길이 없기 때문에 하나님이 이 땅에 인간을 몸을 입고 오신 거라요. この世に道があればいいのですが、道がないゆえに神が肉体を持ってこの世に来られたわけです。 길이 있으면 오실 필요가 없죠. 道があればここに来る必要はありません。 길이 없어요. しかし道があります。 우리가 해결할 길이 없다고. 私たちが解決できる道がないわけです。 여러분이 아셔야 됩니다. 皆さんがそれを知るべきです。 우리가 뭘 할 수 있는 힘이 없다고. 私たちが何かをする力がないわけです。 그래서 하나님 오셔야 되는데 나라를 정해야 돼. 오시면 어느 나라를 통해서 오셔야 될 거 아니에요. 神が来るはずなんですが、到着する国を決めなければいけません。 그게 이스라엘. でそれをイスラエルと定めただけでありま 가장 す。 적은 나라. 一番小さな国、 큰 나라가 아니요. 大きい国ではありませ 적은 ん。 나라에 오셨어요. 小さな国に来られました。 이스라엘 나라 주위에는요 강대국이 많아요. イスラエルの国の周りには兄弟国がたくさんあり 바벨론 ます。 아수르, バベロ、アッシリア、 블레스 아람, ペリシテ、アラム、 애굽 나라들. エジプト、 이 큰 나라들이 많이 있어요. このような大きな国がたくさんあり 그 나라에 온 게 아닙니다. ます。しかしそのような国に来られたわけではありませ 한줄적은 ん。 이스라엘 나라요. 一番小さいイスラエルという国に。 왜요? なぜでしょうか。 하나님이 그곳에 함께하면 이길 자가 없다고 말이에요. 神様がそのような小さなところでも共におられれば勝つ者がいないということです。 하나님의 나라 여러분이 하나님의 백성이요. 皆さんがそのような神の民であります。 이스라엘 나라의 땅에 오셨다는 것은 영적으로 지금 우리에게 오셨다 그 말이에요. イスラエルの国に来られたということは霊的に見ると私たちに来られたということです。 우리 주에 강대국이 많아요. 私たちの周りにも兄弟国のようなものが多くあり 질병도 ます。 있고 病もあった 영적인 り、 병도 있고 霊的な病もあっ 경제도 て 있고 、経済の問題もあって 문제가 많다 이 말이에요. 問題がたくさんあります。 어떻게 이기겠냐 이 말이에요. どのようにして勝てるでしょう。 우리가 어떻게 일본을 보고만 합니까? 私たちがどのようにして日本を福音化できる 우리가 でしょ 저 う。 진자와 저를 이길 수 있냐 이 말이에요. 私が神社とお寺に勝てるでしょうか。 우리는 할 수 없어요. 私たちはできません。 환경을 보면 우리는 실망할 수밖에 없어요. 環境を見ると私たちは失望するしかありません。 이스라엘이 블레셋 나라 보면 이길 수가 없어요. イスラエルがペリシテを見てしまうと勝つことはできません。 애굽은 강대국이에요. エジプトは兄弟国、 아수르는 강대국이에요. アッシリアは兄弟国で 이길 す。 수가 없어요. 勝つことができません。 그 나라에 하나님이 오셨다. しかしその弱い国に神が来られたわけです。 그게 이스라엘 나라예요. それがイスラエルという国。 그게 선민이요. それが先民です。 여러분이 선민이요. 皆さんが選ばれたものであります。 놓치지 말아야 돼요. それを逃してはいけません。 내가 누구냐 이 말이에요. 私が誰であるのか、 여러분 자신을 아셔야 돼요. 皆さん自分自身を知らなければいけません。 내가 그리스도가 되어 이길 거 아니에요. 私がキリストを持ってこそ勝つことができます。 내 속에 그리스도가 오셨는데 私の中にキリストが来られました。 내가 하나님을 만났는데 私が神に出会いました。 제 문제 끝나버렸는데 罪の問題が全て終わりました。 하나님의 아들이 오실 마귀의 일을 멸하러 오셨다고 이미 우리는 마귀의 멸을 멸해버렸는데 神の御子が来たのはサタンの働きを滅ぼすためだと。 그걸 모르고 있으면 되겠냐 이 しかし 말이에요. それを悟ってないとダメであります。 그렇잖아요. 내가 누군가를 알아야 돼. 私が誰なのかを知らなければいけません。 누가 그랬죠. 네 자신을 알라고. 誰かが言いました。自分自身を知りなさい。 네 자신을 모르면요 방하고 신음소리 내고요. 여러분 고통스에 빠져야 돼. 私たちが自分自身を知らないとさまよったりもがくしかありません。 이스라엘 나라를 이길 수가 없어요. イスラエルの国を勝つことができませ 지금도 ん。 못 이겨요. 今も勝てません。 지금도 이스라엘을 이길 자가 없어요. 今もイスラエルを勝つ者がいません。 그게 증거요. それが証拠であり 저 ます。 나라를 잘 보라고요. あの国をよく見てください。 주의 나라가 못 이긴다고요. 周りの国が勝つことができ 왜 ます。 하나님의 언약이기 때문에 なぜな 그래요. らそれが神の契約だからです。 언약이기 때문에 못 이긴다 이 말. 神の契約があるから勝てないわけです。 우리도 언약의 백성이에요. 私たちも契約の民でありま 못 す。 이긴다 이 말이에요. 勝てないということ。 또 왜 안 되느냐? しかしなぜうまくいかないのか。 내가 믿음이 없기 때문에 그래요. 私に信仰がないからです。 내가 환경을 보기 때문에 그래요. 私が環境を見ているからで 내가 す。 말씀 안 잡기 때문에 그래요. 私が御言葉を握れないからで 내가 す。 기도를 안 하기 때문에 私が 그래요. 祈れないからであります。 설교는 듣는데
말씀은 못 들어. 説教は聞いていても御言葉を聞くことができます。 설교 듣지 마세요. 皆さん説教を聞かないでください。 하나님의 말씀 들으시라고. 神の御声を聞いてください。 그래야 살아나는 겁니다. そうなってこそ生かされるはずです。 하나님은 언약의 하나님이에요. 神は契約の神であります。 약속을 먼저 하시놓고 반드시 일을 해나가신다. 約束を先にした後に必ずそれを成し遂げていかれます。 우리 보고 힘있게 살아가라고 그러지 않았어요. 私たちに力を持って生きていきなさいとは言いませんね。 내가 너와 함께한다. 私があなたと共にいる。 너를 버리지 あ 않겠다. なたを見捨てない。 약속했어요. そう約束されたわけです。 영원토록 함께하겠다 이 말이에요. 永遠にあなたと共にいる。 약속해 놓으시고 일을 해나가신다. 約束された後にその働きを成し遂げていくわけです。 일을 행하시는 여호와. ことを始める神。 그걸 지어 성취하시는 여호와. それを立て作り上げる神。 다 약속을 해놓고 지어 나가신다. すべて約束をした後にそれを立て上げていくわけです。 하나님은 전능자입니다. 神様は全能なる神です。 모든 걸 할 수 있습니다. すべてが可能であります。 세상을 그렇게 만드셨어요. この世をそのように作られました。 무에서 유를 만드셨어요. 無から有を創造されまし 능치 못할 일이 없는 창조주 하나님이에요. た。できないことがない創造の主の神であります。 십자가 구원 못 받은 자는 미련하게 보여요. 十字架の道が救われてない者には愚かに見えるでしょう。 예수, 교회 웃긴다는 거예요. イエスや教会、目に見て笑えるように見えるかもしれません。 불신자는 우습게 보여요. 未信者はそのように愚かなように見 기도 えます。 우습게 보입니다. 祈りが愚かなように見えます。 말씀 우습게 보여요. 御言葉が愚かなように見えます。 아니요, 그러나 복음은 하나님의 능력이에요. しかし福音は神の力だと言っています。 안 보여. 目にそれが見え 그럼 ませ 이게 ん。 능력이라고. しかしそれが力だということです。 세상에는 안 보이는 게 제일 귀중해요. この世では目に見えないものが最も重要である。 보이는 건요 다 우상이요. 目に見えるものは全て偶像です。 보이는 걸 속는 거요. 目に見えるものは騙しているものです。 중요한 건 다 안 보여요. 重要なものは目に見えます。 하나님 안 보여요. 神も目に見えま 성령 す。 안 보입니다. 精霊も見えませ 제 ん。 설교 소리 안 들려요. 私のこの声の音も聞こえま 여러분의 사랑 せ 가지고 ん。 있는 거 이걸 안 보여요. 皆さんが持っている愛も目には見えません。 안 보이는 건 엄청나게 중요한 거예요. 目に見えないものはとてもなく重要です。だ 그러니까 말씀을 믿으시라요. から皆さんが御言葉を信じてください。 나를 믿지 말고 私を信じるのではなく 하나님 て、 말씀을 믿으라요. 神の御言葉を信じてください。 말씀을 가지고 있는 나요. 御言葉を持っている私であります。 성경은 그래서 언약 말씀 중심으로 흘러가는 겁니다. だから聖書は御言葉、契約を中心として流れていきます。 그러니까 여러분이 말씀 가지고 있으면 괜찮아요. だから皆さんが御言葉を持っているとそれで十分です。 베드로가 그리스도 고백했죠. ペテロがキリストを告白しまし 저는 た。 그리스도입니다. 主は生ける神の御子です 살아계신 하나님의 아들이 生きておられるキリストです。 주님이 말씀했어요. 主が仰せられました。 너는 반석이다. あなたは岩である。 너는 반석이다. あなたは岩である。 베드로가 반석이 아니에요. ペテロが岩だということであり 베드로가 ます。 고백한 그 그리스도가 반석으로 만든다 이 말. ペテロが告白したそのキリストが岩のように作り上げるということです。 너를 흔들 자가 없다 이 말. あなたを揺らぐ者がいない。 병들었느냐? あなたに病があるの 너는 か。 반석이라. あなたは岩である。 실패했느냐? 失敗したの 너는 か。 반석이라 이 あ 말. なたは岩である。 영적 문제 있느냐? 霊的問題がある 너는 のか。 반석이라 이 あな 말. たはしかし岩である。 반석은 흔들리는 게 아니에요. 岩は揺れ動くものではありません。 왜 흔들려요? なぜ揺れ動く？ 그리스도 만들면 흔들려야지. キリストがなっていないからであります。 그리스도는 영원한 그리스도. キリストは永遠なるキリストです。 그러니까 여러분의 말씀과 기도 붙들고 자꾸 각인을 바꾸는 だから 거예요. 皆さんが御言葉と祈りを持って続けて皆さんの刻印を変えるわけです。 자꾸 생각을 바꾸는 겁니다. 続けて皆さんの考えを変えるわけです。 오늘은 하나님 백성의 표시입니다. 今日は神の民の印です。 하나님이 우리에게 표시를 주었어요. 神様は私たちに印を与えられました。 자, 오늘 본문도 그 이야기입니다. 今日の本文もその内容です。 여호수아에게 할례를 행하라 그랬어요. ヨシュアに対して民に割礼を行いなさい。 할례. 割礼。 할례는 쉽게 말하면 포경 수술 아이들 꼬치 끝을 자르는 거예요. 割礼というのは簡単に言うと赤ちゃんの男の子の性器を皮をこう剥くことであります。 이스라엘 백성은요 남자아이는 태어나면 무조건 할례를 행해야 돼요. イスラエルの民は男の子が生まれると必ず割礼を行います。 그게 하나님 자녀의 표시입니다. それが神の子供だという印でありました。 8일 만에 태어나면 할례를 행합니다. 8日目に割礼を受けるようになっています。 몸에 정표를 주었어요. 体にそのように印を与えました。 아니 왜 몸에 꼬치 끝에 이렇게 표시를 줬을까? なぜ体にそのような印を与えたのか。 좀 궁금해요. 少し自分は不思議でした。 왜 그럴까요? なぜそうだったのでしょう。 오줌을 하루에 한 3번씩은 보지. しょんべんを1日3回以上はすると思います。 잊어먹지 말라고. それを忘れるなということです。 아이가 8일 만에
꼬치끝을 잘랐어요. 子供たちが8日目に生まれて8日目に皮を剥きました。 얼마나 아프겠어요. どれほど痛いでしょうか。 얼마나 놀랬겠어요. どれほど驚くでしょうか。 죽어도 평생 안 잊어먹어요. 一生忘れられないと思います。 잊어먹지 말라고. それを忘れるなということ。 내가 누군지, あなたが誰である 내가 か、 어떤 아이인지, あなたがどのような 내가 뭘 할 것인지, あなたがこれから何をす 내 る、 하나님이 누군지 あなたの神が誰であるのか、 절대로 잊어먹지 않아. 絶対に忘れるなということ。 매일 생각하라고. 毎日それを忘れる。 하루에 10번, 20번 생각하라고. 1日3回、10回も考えなさいと。 할 일을 행했고. そのように割礼を行っていました。 그게 이스라엘 백성. それがイスラエルの民であります。 이방인과 하나님 백성과의 구별이. 異邦人と神の民との区別でした。 자, 여러분, 우리는 구별된 사람이에요. 皆さん、私たちも区別されたものであります。 우리는 거룩한 사람이요. 私たちは聖なるものでありま 다르다 이 말이요. す。違うということです。 그러니까 세상 걸 보고 낙심할 필요 だから 없어요. 皆さんがこの世のものを見て落胆する必要がありません。 문제 보고 여러분 염려할 필요가 없어요. 問題を見て思い煩う必要がありません。 우리는 문제면 다르게 해야 돼요. 私たちは問題が来たら違う選択をしなければいけません。 불신자와 똑같이 행동하면 안 돼요. 未信者と同じ行動に陥ってはいけません。 우리는 거룩하게 해야 돼요. 私たちは聖なる行動を始めなければいけません。 하나님 자녀답게 해야 돼요. 神の子供らしくしなければいけません。 내 기본대로 하는 게 아니에요. 私の気持ち通りにするわけではありません。 하나님의 방법대로 해야 된다 이 神の 말이에요. 方法通りにしなければいけません。 그게 할래요. それが割礼であります。 네 방법대로 살지 말라. 이 あなたの方法通りに生きてはいけない。 내 말씀에 순종하고 살아가면 성공한다 그 말이에요. 私の御言葉に従って生きていくとあなたは必ず成功する。 우리는 그게 안 되는 거예요. 私たちがそれができないわけです。 예수 오래 믿어도 イエスを長く信じても 내 방법이에요. 全てが私の方法です。 문제면 내 것이 나온다. 問題が来ると私のものが出てきます。 자기 체질 私の体質、 딱 있다가 문제면 튀어나와요. それを持っていて何か問題が来ると出てきます。 남 잘못이고 全てが他の人のせい。 지 잘못은 하나도 없고 自分のせいは一つもありません。 남이 원망하고 他の人を恨んだり、 주여 저 남편 저거 저 인간 저거 예수 이름을 결박시켜 주옵소서 다 니부터 결박시키라고 주님은 그래요. 主よ、あの人をイエスの皆で砕いてくださいと言ったら主はあなたから砕けなさいとおっ 우리 しゃい 그런 ます。 기도해야 돼요. 私たちはそのように祈らなければいけない。 내 영안을 감고 내 영안을 못 뜨게 만드는 사단의 세력을 주여 무너뜨려 주옵소서. 그렇게 私の 기도해야 돼요. 霊の目を開かせないサタンの暗闇の勢力を打ち砕いてくださいと。 주의가 강한 게 소용없어. 괜찮아요. 내가 눈이 안 열렸다 이 말이에요. 私がまだ目が開いてないということです。 하나님을 당할 자가 없어요. 神に勝てる者はいません。 여러분은 하나님의 자녀요. 皆さんはその神の子供で、 여러분은 이길 자가 없다고. 皆さんに勝てる者はいないということです。 그래서 내 눈을 감게 만들고 내가 은혜 받지 못하게 만드는 이 허감의 세단의 세력을 무너뜨려 주옵소서. 그런 기도가 좋은 기도예요. 私の霊の目を開かせない、私に恵みを与えないすべての暗闇の勢力を打ち砕いてくださいという祈りが正しい祈りです。 이스라엘 백성이 40년 동안 광야 생활했는데 할 일을 행할 수가 없어요. イスラエルの民が40年間荒野の生活をしていたために割礼を行うことができませんでした。 이동을 자꾸 해야 되니까. 続けて移動しなければいけなかった 그래서 からです。 광야에서 나오는 군사들은 다 죽었어요. なので荒野で出てきたすべての軍人は死にました。 이제 새로운 새 세대가 태어났어요. 新しい命が子供たちが生まれました。 하나님의 명령하십니다. そして神様が命令されます。 할 일을 행하라. 割礼を行いなさい。 저는 일본 땅에 복음이 들어온 적이 없다고 생각합니다. 私はこの日本の地にまだ福音が入ってきたことがないと 제 そう考えます。 목사의 양심상 私が牧師としての良心上、 일본 땅에 복음이 이 땅에 들어온 적이 없다고 こ 생각합니다. の日本の地に福音が入ってきたことがないと申し上げます。 종교는 들어왔습니다. 宗教はたくさんありま 성경은 す。 들어와 있어요. 聖書は入ってきていま 그러나 す。 복음은 없어요. しかし福音がありません。 그리스도 일본 땅에 없어요. キリスト、日本の地にあります。 교회는 있어요. 教会はあります。 그리스도는 し 없다니까요. かしキリストがありません。 말씀은 있어요. 御言葉はあります。 복음이 し 없다니까요. かし福音がありません。 저는 들어온 적이 없다고 그렇게 생각합니다. 私はそのように入ってきたことがないとそう思います。 광야 40년 荒野40年、 이제 할 일 행하라 그럽니다. これから割礼を行いなさいと申しま 뭔 す。 의미입니까? どうでしょう。自負心を持ちなさい。 너는 선택받은 하나님의 백성이라. あなたは選ばれた神の子供である。 할 일은 그냥 해. 의미가 있는 거요. 割礼はただするのではなくて意味があるわけです。 너는 자부심을 가지라 이 あ 말. なたは自負心を持ちなさい。 선택받은 백성이라. 選択された民であるということを。 좀 이렇게 영적으로 좀 이리 하시기를 바랍니다. 皆さんだから霊的にそのようなプライドを持ってください。 자부심. 自負心。 하나님의 자녀. 神様の子供である。 느끼시라 이 そう 말이야. 皆さんが感じなければいけません。
지금은 할례를 안 해요. 今は割礼はしていませ 할 ん。 필요가 없죠. する必要がないからです。 지금 쫙 말씀 들을 때 할례, 내가 하는 할례 받는 백성이구나. 皆さんが御言葉を聞くときにしかし、私が割礼を受けた神の子供であると。 자존심 가져야 돼요. そして自尊心を持たなければいけないです。 애굽에서 나온 사람이다. エジプトから逃れたものである。 요단강을 건넌 사람이다. ヨルダンを渡ったものである。 너는 문제에서 빠져나왔다 이 말이야. 私たちは問題から逃れたものである。 재앙 저주에서 빠져나왔다 이 말이야. 罪と呪い災いから逃れたものである。 너 문제를 건널 수 뛰어넘을 수 있다 이 말이에요. すべての問題を乗り越えることができる。 그게 이스라엘 백성이에요. それがイスラエルの民であります。 여러분, 참 우리는 말씀은 많이 듣는데 이 말씀이 내게 안 꼽혀. 皆さん、私たちはメッセージはたくさん聞いていますが、そのメッセージが私たちの胸に 그러니까요. 突き刺さります。 한 주간 살면서 말씀을 많이 먹으세요. だから1週間皆さんの暮らしで御言葉をたくさん食べてください。 말씀이 들어와야 돼요. 御言葉が皆さんに入っていかなければいけません。 말씀이 하나님이잖아요. 御言葉が神ご自身だと言われてい 하나님이 ます 내 속에 들어오셔야 되는 거예요. 神が私の中に入ってこなければいけません。 내주하시고 内住され、 인도하시고 導かれ、 나이를 충만케 만드는. 私を満たさなければいけません。 그래야 살지. そうしてこそ生かされます。 내가 누구냐 이 말이에요. 私が誰であるのか、 하나님의 백성이구나. 神の民である。 일본에 사는 게 아니요. 皆さん、日本で生きているわけではありません。 하나님의 백성으로 일본에 산다 이 神 말이에요. の民として日本で生きていくわけであります。 내가 자존심을 세워야 되겠구나. 私が自尊心を持つべきだ。 승리할 수밖에 없어요. 勝利するしかありません。 애굽을 이겼어요. エジプトに勝ちました。 홍해를 건너서요. 紅海を渡りました。 요단강을 건너서요. ヨルダンの川を渡り 저는 ました。 그렇게 살아갈 목회할 겁니다. 私はそのように牧会をしようと思いま 우리가 す。 가는 길에 홍해도 있어요. 私たちが行く道には紅海もあります。 요단강도 있어요. ヨルダンのような問題もありま 있어요 す。エリコ城も待っています。 있는 게 정상 아니에요. あるのが当然です。 있는 게 축복이요. あるのが祝福であります。 그러나 우리는 이길 수 있다. しかし私たちは勝つことができます。 건널 수 있다. 이 말. それを渡ることができます。 죽음의 요단강도 건널 수 있다. 死のヨルダン川も渡ることができます。 자부심이에요. 自負心であり 그게 ます。 우리의 자존심이에요. それがまた私たちの自尊心であります。 그리고 자긍심이에요. そして誇りであります。 하나님의 능력 받은 자는 무슨 일이든 할 수 있다. 神の力を受ける者はどのようなこともでき得る。 가난 정복할 거라 이 말이에요. カナンを必ず征服するという。 일본 복음화에 쓰임 받을 수 日 있다 이 本福 말이에요. 音化に必ず用いられることができるということです。 할 수 있는 거요. できるわけであり 그 ます。 여러분의 일은요 하나님이 해결하시는 거예요. だから皆さんの働きは神がなさるわけです。 내 일이 너무 시달리면 안 돼. だから私の働きにとらわれてはいけません。 이부에 말씀드린 거. 2部に言おうと思いま 이부 す。 말씀도 여러분 잘 잡으셔야 돼요. 2部のメッセージを皆さんよくつかまって 우리 내 문제에 너무 시달리는 거. 私たちは私の問題にとてもとらわれていま 그건 す。 하나님이 아신다고. しかしそれは全て神がご存知です。 저는 우리 교회는 늘 없었어요. 私たちの教会はいつもありませんでした。 없는 기도하는 거예요. いつも足りない祈りをしてい 그건 ました。 저도 잘 몰랐어요. それを私も知りませんでし 늘 た。 없으니까. いつもないからです。 늘 부족하니까. いつも足りてないってからです。 목사가 늘 힘드니까. そして牧師もいつも大変でしたから。 교인들이 교회 일은 잘 뭐가 있는지 목사님이 어떻게 사는지 교회가 어떻게 재정이 돌아가는지 관심 없어요. 信徒がどのように教会が今回っているのか、牧師がどのように暮らしているのか関心があります。 여러분 중직자는요 교회가 어떻게 돌아가는지 그 관심이 있어야 돼요. 住職者ならば教会がどのように回っているのか関心を持たなければ 그거 いけま 없으면 せん。 절대 기도 응답 없어요. それがない限り絶対に祈りの答えはあり 중직자는 ます。 그걸 알아야 돼요. 住職者はそれを知らなければ 교회가 いけ 지금 ません。 어떻게 어떤 방향으로 가는 건지. 教会が今どのような方向に向かっているの 그게 か、 있어야 기도 제목이 나올 それ 거예요. があってこそ祈りのタイトルが出てきます。 늘 없는 거예요. いつもないわけです。 그 기도가 늘 없는 소리예요. だから祈りもいつもない祈りです。 그게 아니에요. しかしそうではありません。 나도 모르는 사이에 내가 가지고 있는 생각, 내가 가지고 있는 그 올무에 매여 있는 거예요. 私も知らないうちに私が持っているそのサタンの罠にかかってしまったわけです。 복음은 그런 게 아니에요. 福音はそのようなものではありません。 복음은 풀리는 거예요. 福音は全てから解かれ 복음은 るもので 자유인 す。 겁니다. 福音は自由であります。 내가 누군지 알아야 돼. 私が誰であるか知らなければいけま 늘 せん。 환경만 보는 거예요. いつも環境ばかりを見ています。 가정 안 된다. 家庭ができない。 내가 왜 이랬냐. 이 말. なぜ私がこうなのか。 직장 가면 뭐 직장 안 된다. 職場に行くと職場がうまくいかない。 왜 돈이 없느냐. なぜお金がないのか。 내 몸이 아프느냐. なぜ体が痛いのか。 전부 다 자기 중심이에요. すべて自分中心の考えです。 불신자는 그렇게 해야지. もちろん未信者はそのようにしなければいけ 그럼 ません。 신자와 불신자가 다른 게 뭐예요? だとしたら信者と未信者の違いは何でしょう。 달라야 될 거 아니에요. 違わなければいけません。 방법도 다르게 주었어요. 方法も別の方法を与えられました。 삶도 다르게 주었다고요. 暮らしも別の暮らし方を与えられました。 하나님의 방법대로 살아야 될 거 아니에요. 神の方法通り生きていかなければいけません。 할례를 해가라 이 말이에요. 割礼を行いなさい。 뭔 말입니까? どういう意味ですか。 너는 말씀대로 あ 살아가고만. なたは御言葉を持っていきなさい。 할례가 뭐예요? 예수님이 오셔서 피 흘려
죽으신 것을 의미하는 거예요. 割礼とはイエス様がこの世に来られて血を流し死なれることを表してい 아, ます。 할례할 때 피 흘리잖아요. 割礼をするときも血を流します。 뭡니까? どういう意味ですか？ 예수가 널 왜 피 흘릴 것이다. イエスがあなたのために血を流す。 너 구원할 것이다. 이 そして 말이에요. あなたを救うはずである。 너를 살릴 것이라 이 あな 말이에요. たを生かされると。 영적인 의미가 많아요. 霊的なそのような意味がたくさんあり 저주에서 ます。 해방받을 것이다 이 말이에요. 災いから逃れるはずだ。 사단에서 널 이길 것이다 이 サ 말이에요. タンを打ち勝てるはずだと。 그런 의미가 할례에 있다고요. そのような意味が割礼にあるわけです。 그러니까 여러분 자신을 잘 아셔야 だ 돼요. から皆さん自分自身をよく知らなければいけません。 내가 할례 받은 사람이야. 私は割礼を受けたもので、 하나님께서 나에게 할례를 행하셨구나. 神が私に割礼を行った。 할례를 어디에서 행했어요? 割礼をどこで行いましたか？ 길갈에서 행했어요. ギルガルで行いました。 지난주 우리 길갈에 기념비 세웠죠? 先週にギルガルに記念碑を建てました。 길갈이 가나안 땅의 입구요. ギルガルとはカナンの地の入り口の町である。 가나안 땅에 들어가기 전에 길갈의 입구에서 뭐냐? 할례를 행하라 그랬어요. カナンの地に入る前にギルガルという入り口で割礼を行いなさい。 생각해 보았어요. 皆さん考えてみてください。 아니 이제 전투 준비해야죠. これから戦闘の準備をしなければいけない。 하나님 이제 여리고성 들어가는데 이제 가나안 땅 들어간 전투해야 되는데 하나님 우리가 전투해야 되지 これ 않습니까? からエリコ城に立ち向かわなければいけないのに戦闘の準備をしなければいけない。 할례를 행하면 안 되잖아요. 割礼をしているところではありません。 할례를 하면 피 바르면 이게 또 피가 나와서 상처 아물려면 시간 걸리는데 割礼をしてしまうとその傷が治るためにはまた時間がかかってしまいます。 만약에 이 상처가 아물지 못하고 적들이 쳐들어오면 어떻게 합니까? もし傷が治ってもないのに敵から攻撃されたらどうしますか？ 공격 죽을 거 아니요. 死ぬしかありません。 움직일 수가 없는데 動くことができます。 남자가 다닐 수가 없는데 男たちが走ることができます。 복용 수술하면 다닐 수가 そ 없는데 のような手術をしたら走ることができます。 어떻게 합니까? どうすればいいのでしょうか？ 전쟁 준비해야 될 거 아니에요. 戦闘の準備をしなければいけません。 아니요. しかし違います。 하나님은 할례를 행하라 그래요. 神は割礼を行いなさいと教えました。 많이 생각해야 돼요. 皆さんたくさん考えてみなければいけません。 우리는 돈을 벌어야 되는 줄 알아요. 私たちはお金をたくさん稼ぐべきだと思い 우리는 ます。 공부를 열심히 해야 되는 줄 알아요. 私たちは勉強をたくさんするべきだと言います。 우리는 열심히 계획을 세워야 되는 줄 알아요. 私たちは熱心に計画を立て 우리는 열심히 머리를 써야 되는 줄 알아요. 熱心に頭を回すべきだと言います。 그건 내 생각이에요. それはしかし私の考えです。 하나님은 할례를 행하라. 神は割礼を行いなさい。 우리 교회가 부흥돼야 되겠죠. 私たちの教会も復興されなければいけない。 우리가 성공해야 되겠죠. 教会が成功しなければいけない。 하나님은 し 말씀합니다. かし神は仰せられます。 할례를 행하라. 割礼を先に行いなさい。 일본 땅을 정복해야 되겠죠. この日本の地を征服しなければ、 훈련받아야 되겠죠. 訓練を受けなければいけません。 시스템 구축해야 되겠죠. システムを立てなければいけませ 그럼 ん。 하나님 し 말씀합니다. かし神は仰せられます。 할례부터 받아라. 割礼を受けなさい。 언약 잡아라 이 말이에요. 契約を先に握りなさいということです。 너희들이 전쟁하는 게 아니라 あなた方が戦争を行うことではないということです。 우리가 전쟁하는 줄 알아요. 私たちは戦うと思っています。 내가 불안합니다. 私が不安になります。 할례하면 적들이 쳐들어올 거 아니냐. 割礼を行ったら敵が襲ってくるのではないか。 오지도 않을 텐데 来ることもありません。 오늘 일절에 뭐라 그랬어요? 今日一節に何と言いましたか？ 그들이 마음이 녹았다고 그랬어요. 彼らの心が溶けていると。 정신을 잃었다고 그랬어요. すべてが気を失っていると。 믿으시기를 바랍니다. それを皆さんが信じてください。 여러분이 믿음에 설 때요, 우리의 대적은 정신을 잃어버렸어요. 皆さんが信仰に立つときに敵たちは勇気をなくします。 사단은요, 간담에 녹았어요. サタンはすべての勇気をなくしてしまいます。 그걸 발견하시오. 皆さんがそれを発見してください。 전쟁이 아니요, 하나님이 하시는 거예요. 戦争ではなく神がなさること。 여리고성이 있습니다. エリコ城があります。 일곱 조사 선을 한 왕이 살고 있어요. 7部族と31の王が住んで、 우리는 뭔가 전쟁부터 하려고 그래요. 私たちは何か戦いからしようと思って、 내 질병부터 고치려고 그래요. 私の病から治そうと思 내 って、 경제부터 해결하려고 그래요. 私の経済から良くなる 내 ことを願 것부터 います。 챙기려고 그래요. 私のものから奪い取ろうとします。 조심하셔야 돼요. 皆さんが気をつけてくださ 저는 い。 여기서 많은 걸 얻게 돼요. 私はここからたくさんのことを学びました。 하나님은 할례를 행하라. 神様は割礼を行いなさいと仰せました。 언약 잡아라. 契約を握りなさい。 복음 잡아라 이 말. 福音を握りなさいということです。 하나님의 힘을 회복하라 이 말. 神の力を回復しなさい。 길갈이 무슨 뜻입니까? ギルガルとはどのような意味ですか？ 굴러 가버렸다가 말이에요. 取り除かれたということです。 재앙과 저주는 굴러 갔어요. 災いと呪いが取り除かれたということです。 여러분의 이스라엘 백성은 노예지요. 노예는 굴러 갔어요. イスラエルの民が奴隷だったのに、しかしその奴隷は取り除かれました。 이스라엘 백성 속박당해 속박 굴러 갔어요. 束縛されていたそのものが取り除かれまし 그들은 た。 부끄러운 백성들이 있어요. 彼らは恥ずかしい民たちでした。 부끄러움이 굴러 갔어요. その恥ずかしさが
取り除かれました。 길갈이라 이 말이에요. それがギルガルだということです。 굴러갔다. 取り除かれた。 이제 너희를 속고 갈 사람이 없다 이 こ 말. れから皆さんを束縛するものはないということ 너희는 です。 이제 이길 수 있다 이 말. あなた方は全てに打ち勝てるということです。 빨리 생각 바꿔야 돼. 早く皆さんの考えを変えなければいけない。 우리는요 전쟁 준비하는 겁니다. 私たちは戦争を準備をします。 먹고 살 준비하는 겁니다. そして食べて生きることを準備します。 오랫동안 뿌리 내려왔던 내 체질이 長く間、根が折らされてきた私の体質です。 수십 년 동안 나를 실패할 수밖에 없는 내 생각이 数十年間、私を失敗にもたらすしかない私の考え 자기도 です。 몰라요. 私自分自身も知りません。 수십 년 동안 이렇게 사단이 잡고 있는 어떤 재앙과 저주를 나이 가지고 있는 이 내 뭐야 체질이 どういう意味では、私にサタンが与えている呪いと災い、それが私の体質となっています。 이게요 막 먼저 하려고 그러는 거예요. 何かを先にしなければいけない。 하나님 말씀에서 자기 생각이 먼저 나와요. 神の御言葉より自分の考えが出てきます。 지키 먼저 나와요. 自分のものが先に出て 예수 き 그리 ます。 오래 믿어도 イエスをそのように長く信じていても、 다 맞는 말이요. もちろん全て合っている話で 근데 す。 그게 틀린 것도 아니에요. しかしそれが間違っているという話ではありません 맞는 。合っている話です。 내가 살아야죠. 私が生きなければいけません。 내 우리 가정이 어려운데 私の家庭が苦しめら 내가 れてい 지금 るのに、 사업이 어려운데 私の授業が苦しんでいるの 내 に、 자식이 지금 문제 私の 있는데 子供に問題があるのに、 말은 맞는 거라니까요. 話は合っている内容です。 그런데 틀린 거예요. しかしそれは間違っている部分です。 사실하고 진실은 다른 거예요. 事実と사실하고 진실、真実は違います。 여러분 아셔야 돼요. 皆さんが知らなければいけま 우리는 せん。 아직까지 박혀 있어요. 私たちはまだそれが刻まれています。 내 생각이 박혀. 私の考えが刻まれています。 박혀 있는 상태에서 메시지를 들어요. 刻まれを持ってそのままメッセージを聞いてい 그러니까 ます。 소용이 없는 だ 거예요. から必要がないわけです。 생각이 바뀌어서 메시지를 들어야 은혜가 새로워야 되잖아요. 考えを変えてからメッセージを聞いたことによって考えが新しくなります。 내게 딱 뿌리 박혀 있어요. 私のものをそのまま根を持っています。 아무리 설교해도 뿌리는 안 바뀌어. いくら説教を聞いてもその根は変わりません。 자기 체질은 그대로 있다. 自分の体質がそのままになっていることです。 은혜는 받지. 恵みは受けます。 근데 안 뽑혀. しかし取り除かれません。 은혜는 받지. 恵みは受けます。 안 바뀌어. しかし変わりません。 그러면 소용없지. そうなると必要がないわけです。 안 그렇습니까? そうではないでしょうか。 훈련 받아도 소용없어요. いくら訓練を受けても必要がありませ 메시지 ん。 받아도 소용없어요. メッセージを受けても必要がありません。 중직이 돼도 소용없어요. 住職者になったとしても必要がないです。 안 되는 거예요. 成り立たないわけです。 교회 아무리 예수님 그리스도를 해도 안 되는 거예요. いくらイエスがキリストだと言っても成り立ちません。 저는 알았어요, 어느 날. で、ある日私は知りました。 야, 내가 훈련 많이 받았고 私がたくさんの訓練を受けて、 참 메시지 많이 했는데 たくさんのメッセージをしてきた。 안 되는구나. しかし成り立たない。 왜? なぜでしょう。 내를 안 바꾸는데. 私を変えていなかったからです。 내가 바꿔야 될 거 아니에요. 私を変えなければいけません。 내 속에 뿌리가 있는데 私の中に根がそのままあるのに、 불신앙이 있는데 不信仰がそのままあるのに、 설교하면서 불신앙하고 説教しながらも不信仰、 설교하면서 염려하고 説教しながらも思い煩いを持ってい 설교하면서 て、 근심하고 説教しながらも悩みを持って 설교하면서 인본주의 쓰고 説教しながらも人間の頭を使う。 있는데 それがそのまま残っている 이게 のに、 하나님 알고 계시는데 それをまた神がご存知であるのに、 기도 되겠냐 이 말. 祈りが答えられるはずがないです。 기도 응답 안 와요. 祈りの答えは来ません。 나를 가장 잘 아는 사람이 하나님이시죠. 私を誰よりもご存知な方が神であるのに、 성령으로 내 속에 계시는 聖霊で私と中に伴われているのに、 나보다 나를 더 잘 아시는 私より私を知っておられるのに、 내 체질이 옛날 체질 그대로 살아가요. しかし私の体質が昔のままそのまま生きていきます。 체질을 바꿔야 되는데 体質を変えなければいけないのに、 기도 안 합니다. しかし祈れませんでした。 열심히 사는데 기도는 안 해요. 熱心に生きているのに祈りはしませんでした。 열심히 훈련 받는데 기도는 안 해요. 熱心に訓練は受けていても祈りはしませんでした。 열심히 말씀을 듣는데 기도 안 해요. 熱心にメッセージは聞いていても祈りはしませんでした。 그 말씀은 역사 안 하지. だから御言葉に働きがありません。 아, 이거 안 되고 안 되는 게 정상이구나. だから私に成り立たなかったのが正常であったと。 저는 깨달았어요. 私はそのように悟りました。 제가 아프면서 깨달았어요. 私が病を持っている中で悟 아, りま 내가 した。 열심인데 어디 열심히 했냐? 私が熱心だったのにどこに熱心だったのか。 어디서 열심히 했느냐? どこで熱心をしていたのか。 별 볼일 없는데 何でもないよう 안 な 해도 も 될 の 거 。しなくてもいいよう 해야 な 할 もの。 때 확실한데 하지 않고 しなければいけないことに熱心を持っていたのではなくて、 안 해도 될 거 그게 열심히 한 거예요. やらなくてもいいようなことに熱心を持ってい 그리고 た。 되는 게 없어요. だからうまくいきません。 아, 그러면서 왜 안 되냐 이 말이. だからなぜうまくいかないのか。 아니 훈련 받는데 訓練を受けているのに、 아 내가 메시지 듣는데 メッセージを聞いているのに、 안 되느냐 이 말. なぜうまくいかないのか。 될 수밖에 없지. 안 되지. そうなるしかありません。 안 바뀌는 게.
変わらないからです。 일본 복음화 해야 되겠죠. もちろん日本の福音化をしなければいけません。 우리가 하는 게 아니에요. しかし私たちがするのではありません。 여러분 가정들 구원해야 되겠죠. 皆さんの家庭も救われなければいけません。 가정 구원해 남편 자식 구원해야 되겠다 할 수 없어요. 旦那や子供を救わなければいけない。しかしできません。 여러분 사업 일어나야 되겠지. 皆さんの事業が起こり上がらなければいけません。 경제 회복해야 되겠지. 皆さんの経済も回復されなければいけませ 돈 ん。 벌어야 되겠다. お金を稼ぐべきだ。 할 수 없어요. しかし成り立ちません。 하나님의 음성 들으셔야 돼요. 神の御声を先に聞いてください。 할례를 행하라. 割礼を行いなさい。 이 큰 시점에 このような重大な時に、 이 큰 시간표에 この重大な時間の前で、 군사 훈련하는 게 아니에요. 今軍事の訓練をするわけではありません。 하나님은 할례를 행하라고 그럽니다. 神は割礼を行いなさいとおっしゃいます。 전쟁은 여호와께 속한 거예요. すべての戦争は主の御手の中にある。 인생은 전쟁이요. 人生は戦争であります。 하나님께 속한 거예요. そのすべての争いは神の手にあります。 다윗은 고백했죠. ダビデはだから告白しま 하나님 した。 나와 다투는 자와 다투시고 나와 싸우는 자와 싸우소서. 私と争う者と神が争い、私と戦う者と神が戦ってください。 하나님께 맡긴 거예요. 神に任したわけです。 다윗은 뭐합니까? ダビデはそして何をしましたか。 말씀 잡는 御 거예요. 言葉を握りました。 다윗은 뭐합니까? 神は何、기도하는 겁니다. ダビデは祈りをしたわけです。 전도에 신경 쓰는 거예요. そして伝道にすべての気を向かせたわけ 말씀 です。 기도 전도가 삶이요. 御言葉、祈り、伝道が暮らしでした。 이거 회복하라 이 말. それを回復しなさい。 할례 언약을 빨리 회복하라 이 말. 割礼、契約を早く回復しなさい。 애굽의 수치는 다 건너갔다 이 말이. エジプトのすべての恥ずかしさはすべて取り除かれた。 너희들은 새 사람이라 이 말. あなた方は新しい人である。 이제 새 일을 하라 이 말이. これから新しい働きがで 이제 きる。 가난한 정부가 할 것이라 이 こ 말. れからは貧しさも克服す 이제 るだろう。 정부가 올 것이라 こ 이 れから 말. は証拠が現れるだろう。 거기에 준비를 하라 이 말이. その準備をしなさいということです。 그럼 할례를 행해야지. だから割礼を行いなさい。 하나님 백성. 神の民であることを、 내 생각 버리고 あなたの考えを捨て、 체질 버리고 体質を捨てて、 말씀 깊이 뿌리 아주 뽑아내야 돼요. 御言葉を持って深い根を取り除かなければいけません。 이 싸움을 여러분 하셔야 돼요. その戦いを皆さんがしなければいけません。 이게 안 되고는 응답하기 어려워요. それが成り立たない限り、皆さんに答えが難しくなります。 그래서 하나님은 아브라함이 25년 기다린 거예요. だから神はアブラハム25年待たれました。 아브라함이 25년 만에 뽑혔다 이 アブラハ 말이에요. ムも25年ぶりでその全ての体質が変わりました。 25년 동안 고생한 거예요. 25年間苦しめられました。 안 뽑히면 계속 고생하는 겁니다. 取り除かれない限り続けて苦労します。 언약은 약속이죠. 契約は約束ということです。 여러분 언약을 성취 내가 안 바뀌면 안 되는 거예요. 皆さんその約束が変わるためには私が変わらなければいけません。 성경은 다 언약이에요. 聖書は全て契約であります。 선악과 따먹지 말라 그랬어요. 善と悪を知る木の実を取って食べてはいけないと仰せられます。 안 따먹으면 영생하는 거예요. 取って食べないと永遠な命を得ると約束したのです。 따먹으면 죽는 거예요. しかしそれを取って食べると死ぬと約束されました。 언약이라. それが契約だということです。 노아 시대에 세상 사람들이 악해요. ノア時代に多くの人々が悪でした。 하나님이 언약을 주었어요. しかし神は約束を与えられます。 방주를 만들어라. 箱舟を作りなさい。 방주 안에 들어오게 해라 이 말. 箱舟の中に入るようにさせなさい。 들어오면 살아요. 入れば生かされます。 안 들어오면 죽어요. 入れないと死にます。 지금도 마찬가지입니다. 今も同じです。 여러분 그리스도 말씀 잡아야 돼요. イエス・キリストの御言葉を信じなければいけ 언약 ません。 잡으셔야 돼요. 契約を握らなければいけません。 들어와야 돼요. 入ってこなければいけません。 지금도 언약이라 그리스도. 今もキリストが契約だという。 놓치면 안 돼요. それを逃してしまうとダメです。 그리스도가 다라 이 말이에요. キリストが全てだということです。 세상 아니 뭐 그리스도 다 알지 이런 소리 해요. もちろんキリストは全て知ってます。そのような話をしています。 자, 이건요 말하기가 어려워요. 本当に話に表すのも難しいです。 저도 목사님들 우리 교단 있는 사람 말고 다른 교단 있는 사람 목사님 만나 그리스도 하면요 우습게 본다니까요. 私も私たちの教団ではなく他の牧師に会うとキリストと言うと皆が笑います。 그리스도 모르는 사람 누가 있냐? キリストを知らない者はどこにいるのか。 그럼 말하기가 어려운 거예요. 本当に話に表すことが難しいで 그리스도 す。 어마어마한 능력인데. キリストはものすごい力なのに 그리스도 모르는 사람이 누가 있냐 이 キ 말이에요. リストを知らない者はどこにいるという 다 ことです。 그리스도 압니다 하면 저 목사 저거 웃기는 목사인 줄 알고 있어요. 私はキリストを知ってると言ったら笑えるような牧師だとそんなようにみんなが言います。 아는 거하고요 가지고 있는 건 달라요. キリストを知ることとキリストを持つことは違います。 아는 거하고 느끼는 건 달라요. 知るということと感じることは違います。
돈 있는 거 은행에 돈 있어요? 알아요. 銀行にお金があるということを知っています。 그건 내 돈이 아니요. しかしそれは私のお金ではありません。 내 돈이 있어야 힘이 있는 거요. 私のお金になってこそ力があるわけです。 그리스도는 힘이고 능력이요. キリストは力であって能力であります。 모든 문제의 답은 그리스도요. すべての問題の答えはキリストであります。 회복하라 이 말이에요. それを回復しなさい。 왜요? なぜでしょうか。 애굽의 수치는 다 끝났다. エジプトのそしりはすべて終わった。 길갈에서 할 일을 행한 거예요. ギルガルで割礼を行ったわけです。 여러분 할 일이 많지요. 皆さんもやるべきことがたくさんあると思い 일부터 ま 하지 す。 마시고 しかし仕事からせずに 언약 회복하세요. 契約から回復してください。 그리스도 회복하세요. キリストから回復してください。 그게 우선입니다. それが優先であります。 받은 축복 회복하라 이 말이에요. 皆さんが受け取った祝福を回復してください。 할례 받은 것은 신분이 회복된 거예요. 割礼を受けたということは身分が回復されたということ 하나님과 です。 통한다 이 말이에요. 神と疎通しているということです。 하나님과 교제할 수 있다 이 말이에요. 神と交わることができるということです。 그걸 회복하세요. それを回復してください。 권세가 주어졌다 이 말이에요. 力が与えられたということです。 정복자라 征服するものとして 지배자라 支配するも 이제 のとして 다스린 자라 이 こ 말이에요. れからは治めるものとして 길거리에서 그걸 보여주는 거예요. ギルガルでそのようなものを約束を見せたわけで 너는 す。 정복할 수 있다 이 말이에요. あなたは治めることができ 지배할 수 있다 이 る。 말이에요. 支配することができる。 다스릴 수 있다 이 말이에요. そして征服することができる。 그걸 가져야 돼요. その約束を持たなければいけません。 어떤 상황에도 이길 수 있다 이 말이에요. どのような状況でも打ち勝てる。 여러분 이 영적인 게 먼저 와야 돼요. だから皆さんこのような霊的なものが先に皆さんに来なければいけません。 우선순위 바꾸면 안 돼요. 優先順位を変えてはいけません。 거의다가 자기 생각 중심, ほとんどの人が自分の考えを中心にします。 환경 중심이에요. 環境を中心にし 이거는 ます 뭐 。 이게 병이라 それが病です。 자기가 지병을 더 가지고 있는데 키우는데 모르는 거예요. 自分がもっと大きな病を持っているのにそれを分かりませ 안 ん。 낫는 거예요. その病が癒されません。 고칠 수 없는 걸 가지고 있다고. 治せない病を持っていま 내 す。 걸 뽑아야 될 거 아니에요. 私のものを抜き取らなければいけない。 내가 죽어야 될 거 아니에요. 私が死ななければいけません。 안 죽어요. しかし私が死にます。 죽는 게 말이 많아. 私が死んでいるのに 죽는 게 소리가 커. 口は声は大きいです。 소리가 커요. 声が大きいです。 죽은 게 무슨 소리가 커요. 死んでいるのになぜ声が出るのでしょうか。 죽어야지. 死ななければいけません。 죽어야 예수 그리스도가 역사하지. 死んでこそキリストが生かされます。 안 죽으면요. 설질수록 안 되는 거예요. 死なない限り何も変わりません。 여러분 문제는 내 잘못입니다 하는 게 최고 좋아요. だから問題があるときは私のせいですと告白するのが一番いいです。 그게 최고 답이요. それが一番の答えです。 나는 못하겠습니다. 私はできません。 하나님이 해주셔야 됩니다. 神様がしてくださらなければいけません。 절망도 확실한 절망을 하세요. 絶望も確かな絶望をしてください。 수요일날 말씀드렸죠. 水曜日にもそうおっしゃいました。 확실한 절망을 해야 희망이 있다고요. 確実な失望をしてこそ希望が生まれます。 확실하게 절망해버려요. 確実に絶望してください。 나는 못합니다. 私はできませ 나는 ん。 끝입니다. 私はもう終わり 나는 です。 못 일어납니다. 私は立ち上がることはできません。 엘리야처럼 エリアのようにです。 죽이십시오. エリアが私を死なせてくだ 물론 さい。 엘리야는 좀 놓친 게 있죠. もちろんエリアが逃したものがあります。 확실히 포기해버려요. しかし確かに皆さん諦めてください。 그래 희망이 있다. そうなってこそ皆さんに希望が与えられます。 가난합니까? 가난해요? 皆さん貧しいですか？ 밑바닥부터 내려가요. もう一度下っ腹から始めてください。 그래 시작해야 될 거 아니에요. そう始めなければいけません。 다른 방법 쓰면 안 돼. 他の方法を使ってはいけません。 밑바닥부터 내려 공부 못해요? 皆さん勉強がうまくない 자 です。 영어를 못합니까? 英語が下手ですか？ 어떻게 해야 돼요? どうするべきですか？ 못하는 게 뭐 영어 참고서 수준 높은 거 가지고 댕길 필요가 없어. できないくせにレベルの高い参考書を持って歩く必要はありません。 밑바닥 ABC부터 다시 시작해야 돼. 下の ABC から始めるべきです。 그게 빠른 길이요. それが一番早い道です。 우중충하고 이것도 아니고 저것도 아니고 ああでもないこうでもないような行動、 폼만 잡고 있고 そのような姿だけをしていると 안 돼요. 成り立ちません。 완전히 밑바닥부터 새로 시작해라. 完全に下から新しく始めてくる。 군사를 걷든지 오뎅 장사를 하든지 リアカーを持っておでんの商売を始めるか、 떡볶이 장사를 하든지 トッポッキの商売から始めてみるとか、 빵을 굽든지 パンを焼いてみるとか、 밑바닥 내려가라 이 말이에요. 下から始めないといけません。 그게 빠른 거 아니에요. それが早い道です。 못해. しかしそれができません。 예수는 그리스도. イエスはキリスト。 그런 그리스도가 아니에요. キリストはそのようなキリストではありません。 여러분, 하나님은 우리에게 자꾸 이렇게
여러분이 이 말씀 잘 따라가면요, 좀 환경적으로는 좀 경제를 손해보는 것처럼 보여지면 그게 아니에요. 그 골만 거는 빨리 터지고 없어져야 돼요. 皆さんが神の御言葉についていくと皆さんの環境が良くなくなるとそのように目に見えますが、しかしそのようなものは早く消えなければいけない。 그래야 세상이 날 거 아니에요. 早く消えてこそ新しいものが生まれます。 그게 빨라요. それが早い道です。 그게 계산도 그렇게 하셔야 돼요. 皆さんの計算もそのような計算をしなければいけません。 할례는 세례와 같아요. 割礼は洗礼と同じであります。 자, 지금 우리 할례 안 받잖아요. 今私たちは割礼を受けません。 할례할 필요가 없어요. 割礼をする必要がありません。 예수님이 십자가상에 피 흘려 돌아가셨어요. イエス様が十字架の上で血を流し亡くなりました。 우리 문제 끝내버렸죠. そして私たちの問題をすべて解決されまし 예수님이 대신 할례를 행하신 た。イ 거예요. エス様が代わりに割礼をなしてください。 우리가 세례 받았어요. 私たちが洗礼を受けます。 할례요. それが割礼であります。 하나님의 백성이에요. 神の民であるという 하나님의 자녀요. 神の子供であるという 마음의 할례요. 心の割礼です。 성령의 할례요. 聖霊の洗礼であります。 그래서 우리는 할례 받을 필요가 없어요. なので私たちは割礼を受ける必要はありません。 우리 마음의 할례를 표를 줘버렸다. 私たちは心の割礼として印を与えました。 성령의 세례. 洗礼、聖霊の洗礼。 영접할 때 受け入れるときに 하나님이 들어오시는 거예요. 神様が内住されま 그게 す。 할례요. それが割礼です。 여러분 할례 받았습니다. 皆さんは割礼を受けました。 자부심 가지세요. 自負心を持ってください。 자존심 자국 다 가지시오. そして自尊心、そして誇りを持ってください。 문제 행할 때 언약 회복하셔야 돼요. 皆さんが問題の前でまず先に契約を回復してください。 이제 복음운동 이제 시작합니다. これから福音運動をこれから始めます。 그동안은 훈련 받은 거예요. 今まで皆さんは訓練を受けただけです。 여러 가지 훈련. いろいろな訓練を。 그 이제 기초를 닦은 거예요. その基礎を磨いてきました。 여러분 군대에 들어가면은 3개월 훈련소 들어가야 돼요. 軍隊に入ると3ヶ月訓練を受ける場所に入る。 거기서 총 쏘는 연습도 해야 そ 돼요. こで銃を撃つ訓練を受けて、 그죠? 도망 적과 싸울 다 준비를 거기서 하는 거예요. 敵と戦うそのような準備をそこで全てやります。 그리고 이제 현장을 가는 거예요. そして現場に向かうわけで 저는 す。 이제 시작한다고 봐요. 私はこれから始まりだとそう思います。 그러니까요. 희망이 있어요. だから皆さんにも希望があります。 기대가 있는 거예요. 期待があるわけで 아 す。 이제 시작하겠구나. これから始まりであるから。 여러분 인생 이제 시작이에요. 皆さんの人生これから始まりです。 끝이구나. 終わりである。 끝이요 그러면. そうなってしまうと本当に終わりです。 나는 안 되구나. 私はできない。 안 돼요. そうなると本当にできませ 사단이 ん。 미치도록 좋아할 거예요. サタンが狂うほど喜びま 그래 す。 너는 안 돼. あ、そうだ、お前はできない。 너는 끝이야. あなたは終わり 너는 だ。 이제 못 일어나. あなたはこれ以上立ち上がることはできない。 어때 그런 소리 귀는 그런 건 잘 들어와. そのような言葉はよく入ってきます。 아니요. 違います。 이제 시작이에요. これから始まりです。 여러분 다 나는 이제 시작한다. 私はこれから始めると。 안에 문제가 있는데요. 私はまだ問題があります 그걸 が、 하나님께 맡기세요. それは神に任せてください。 맡기라니까. 任せてください。 하나님이 하시는 거예요. 神がなさるはずです。 자, 그게 이 부 내용이요. それが2部のメッセージの内容です。 하나님께 맡기세요. 神に任せてくださ 그건 い。 하나님이 하시는 それ 거예요. は神がなさることで 나는 す。 뭐 합니까? 私は何をすべきですか。 할례를 행했어요. 割礼を行いました。 하나님 일을 하라 이 말이요. 神の働きをしようという 원망 ことです。 불평할 시간에 不満不平を言う時間に 기도하세요. 祈ってください。 원망할 불평 시간에 不満不平の時間に 교회가 뭔지를 먼저 아세요. 教会が何であるか先 내 に 지역을 위해서 좀 私 기도하세요. の地域のために先に祈ってください。 하나님 뜻이 뭔지 좀 발견하라. 이 神の 말이에요. 御心が何であるか先に悟ってください。 길거리에서 그거 하는 거 아니에요. ギルガルでそれを先にしたわけです。 하나님 내 문제 해결 못 하시겠어요? 神が私の問題一つ解決できないでしょうか。 해방이요. 내 문제에서 해방받아야 돼. 私の問題から解放されなければいけません。 그래서 세례 할례 받은 자는 확신이요. そして洗礼、割礼を受けた者には確信があるべきです。 삶이요. それが暮らしであります。 삶의 확신을 가지고. 暮らしの中で確信を持たなければいけません。 자, 예수님은 삶이요. イエス様は皆さんの暮らしです。 지식이 아니에요. 知識ではありません。 삶 가지고 살아라 이 말이에요. その暮らしを持って生きてください。 구원받은 확신. 救いの確信。 구별된 사람. 区別されたもの。 나는 다 끝내라. 다 끝난 사람. 私は全てが終わった人。 아무 문제 없는 사람. これ以上何の問題がないもの。 날마다 외치세요. 毎日それを叫んでください。 세일즈맨은 하루에 그걸 보고 10번을 외친답니다.
セールズマン、何か売っているものは鏡を見て10回、1日10回叫んでいるそうです。 자동차 많이 판 사람들, 이 세일해서 성공한 사람 책을 한번 읽어봤어요. 車をたくさん売って成功した者が書いた本を私が読んでみました。 어떤 사람은 산에 가서 외치고, ある人は山で叫んでいたそう 어떤 で 사람은 す。 그걸 보고 외친다. ある人は鏡を見て叫んでいたそうで 너는 할 す。 수 있다. 私はできる。 10번을 외친대. 10回をそう言うそうです。私はできる。 너는 할 수 있다. 私はできる。 너는 할 수 있다. 私はできる。 자동차 판매 왕이요. 自動車の発売王となりました。 그걸 보고 외치도 되는데 鏡を見て叫んでもできるのに、 그리스도는 외치는데 왜 안 되느냐 이 말. 皆さんがキリストを叫ぶとしたらうまくいかないでしょうか。 누구 잘못이야? 誰の間違いでしょうか。 구원의 확신, 救いの確信、 인도의 확신 가졌어요. そして導きの確信を持ってください。 말씀 순종해 가면서, 御言葉に従いながら、 말씀 순종하면서 인도 받으세요. 御言葉に従いながら導かれてください。 넘어져서요? 皆さん倒れましたか。 일어나서 단추 또 새로 하고 가세요. 立ち上がって新たに始めればいいわけです。 기도 응답의 확신, 祈りの答えの確信、 언약 붙들고 기도하세요. 契約を握って祈ってください。 다른 기도하지 마시고 他の祈りではなくて、 메시지 들은 거 가지고 기도하세요. メッセージを聞いたものを持って祈ってください。 그거 성취되게 해달라고. それが成し遂げられるように、 그래서 여러분 건강을 위해서 기도도 하세요. そして皆さんの健康を置いても祈ってくだ 그걸 さい。 이루기 위해서 경제 달라고 기도하시라 이 말이에요. それを成し遂げるために経済を与えてくださいと祈ってください。 용서의 확신. そして許しの確信。 하나님도 여러분 용서하셨어요. 神も皆さんを許されました。 어떤 죄도 용서하십니다. どんな罪も許されます。 속지 말고 騙されずに、 죄 지어도 속지 마세요. 罪を犯しても騙されないでください。 회개하면 되는 겁니다. 悔い改めればいいわけです。 승리의 확신. 勝利の確信。 복음은 승리합니다. 福音は必ず勝利します。 고린도 10장에 감당할 것만 주신다 그랬어요. 第一コリント10章13節にも、私たちが耐えられる試練のみを与えるとおっ 고린도 しゃいました。 10장 13절 보면 감당할 것만 주셨구나. 10章13節を見ると、耐えられる試練だけを与える。 저 그렇게 깨닫게 돼요. そのように悟れるようになります。 나에게 이런 일 저런 일 여러분에게 옵니다. 私たちにこのような問題が来ます。 그러니까 아세요. しかし皆さんは知っています。 내가 감당할 것만 주신 거예요. 私が耐えられるものだけを与えられています。 내 실력을 알고 그만큼 주신 거예요. 私の実力をご存知でその分与えられたわけです。 그러니까 이길 수 있는 거예요. だから打ち勝てるわけです。 감당할 수 있어요. 私たちが全うすることができます。 말씀과 기도로 御言葉と祈りを持って 사단을 결박하면서 サタンを打ち砕きながら 홍해를 건널 수 있어요. 足の海を渡ることができま 여러분 す。 그 해야 여러분 점프 위에 정상으로 올라가는 거예요. 皆さんがそうしてこそどんどん頂上に登っていくわけです。 그만큼 또 커진다고. その分皆さんが大きくなるわけで 그럼 す。 배창도 커져. そしたら皆さんの勇気も大きくなります。 간이 커져. 皆さんの気持ちも大きくなります。 옛날 막 간이 배 밖에 나온다 그러잖아요. 간이 배 밖에 나. 미안합니다만 하여튼 간이 배 밖에 나와. あることわざがありま 그만큼 す。 뭐요? 배창이 있다 이 말. その分勇気がたくさんあるというこ 아 とです。 문제 왔어요. 問題が来ましたか。 감당할 것만 왔구나. 私が耐えられる問題 내가 が、 할 수 있구나. 私が全うすることができる 기도 問題である。 응답거리구나. 祈りの答えである。 내가 좀 클 기회구나. 私がより大きくなるチャンスである。 이만큼 크라고 이걸 주셨구나. この分大きくなりなさいと、この分私に問題を与えてください。 감당 못한 피할 길을 주신다 그랬다. むしろ耐えられない場合は避ける道を与えるとおっしゃっていま 그러니까 す。 걱정할 게 없어요. だから皆さんが悩む必要はありません。 감사해야 돼요. 感謝しなければいけません。 어떤 가보지 사는 사람이요. 어떤 사람 와가지고 뭐 약고자가 와서 날 돈 빌리고 간 거 달래. ある川口に住んでいる人は毎日のようにヤクザが訪れてお金を貸したものを返せというそうです。 오래된데 청년이요. 長くなりましたが青年です。 나하고 직접 나한테 전화도 하고 우리 교회도 왔어요. 私に電話もしたりこの教会にも来たりしてました。 돈 있으면 주면 끝나는 돈이 없지. お金があれば返せばいいんですがお金がありません。 그래 나 그랬어요. で私はそう言いました。 하나님께 맡기라. 神に任せなさい。 약고자가 쭉 끝까지 한번 가보라 이 말이에요. ヤクザと一緒にもう最後まで行ってみなさい。 당신이 하나님 믿는다면은 あなたが本当に神を信じているなら 할 수 없지 않냐 이 말이에요. あなたはどうすることもできないのでは 하나님 ないか。 뜻밖에 없지 않냐. 皆さんは神の背景しかないのではない 도망다니지 か。 말고 逃げ回るのではなくて 신경쓰 끝까지 가보라 이 말이에요. 最後まで行ってみなさい。 당당하게 한번 가보라 이 말이에요. 堂々と立ち向かってみなさ 마귀를 い。 대적하라고 그랬지. 悪魔に敵対しなさいと言いました。 도망갈 필요 없어요. 逃げ回ってみてください。 물론 지가 잘못한 거예요. もちろん本人が間違っていました。 겁 없이 남의 돈 빌리지. そんな怖がりもなく他の人のお金を借りていま 그러나 した。 도망가지 마라. しかし逃げてはいけない。 붙어봐라 이 말이에요. 戦ってみなさい。 이제 これから 어떻게 될 건지. どうなるのか。 야구자가 죽이겠냐 이 말이에요. ヤクザがあなたを殺すのかと。 널 이기겠냐 이 말이에요. あなたに打ち勝てるのかと。 근데 믿음이 없거든. しかし信仰がないわけです。 여러분 말씀 냈습니다. 皆さん結論を出したいと思います。
여러분 정표 있어요. 皆さんには印があります。 우리에게는 지워줄 수 없는 표가 있어요. 私たちは消すことができない印があります。 성령의 내주입니다. それが聖霊の内住です。 이게 할례입니다. それが割礼でありま 이거 す。 가지고 여러분 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. それをもって勝利することを主の皆で祝福いたします。 하나님 감사합니다. 神様感謝します。 말씀 우리 영혼에 잘 박힌 못이 되게 하시고 御言葉が私たちの魂に打ち付けられた釘となりますように。 이 말씀 가지고 기도하다가 힘을 얻게 하소서. その御言葉を握って祈っている中、力を得ますように。 정복이 아니라 먼저 할례를 행하라고 그랬습니다. 征服ではなく、先に割礼をしなさいとおっしゃいました。 먼저 복음을 회복하게 하옵소서. 先に福音を回復できますように。 예수님 이름으로 기도하옵나이다. イエス・キリストの皆でお祈りいたします。